こんにちは、粟田洋介です。多分夏ぐらいに塗り絵教室というのをやるかもしれないんですけど、その試作として今日はこのイラストレーションボードにこのゲルペンで絵を描いていこうと思います。人が色を塗るために描く絵なので、いつも使っているインクとペンでと、インクをボタッと垂らしてしまったりするといけないので、今日はこのゲルペンを使います。このペンすごく描きやすいんですよね。今こんな感じで絵を描けない状態なので、ちょっとお話をしようと思います。いつもペンで絵を描いて、その後に絵の具で色を塗るときとかは、色を塗るときのことなんて考えないで絵を描きます。自分で絵を描くときは、こういう風に線が描いてないところにも色で絵を描き足したりするので、こういう空白をたくさん開けたりもします。なんですけど、塗り絵は線をたくさん描いて、そういう感じになりますよね。人が色を塗ることを考えながら線を描いたりしています。その線も塗りやすいようにとか、塗って面白いとかね、そういうことをちょっと考えながら描いています。紙の上どういてくれたので、また絵を描きます。
こんな感じの線画が完成しました。タイトルは原始時代に戻った現代です。まあ楽しく色を塗っていただけたらなと思っています。塗り絵のために絵を描いたのは初めてなんでちょっと気を使いました。後日ちょっと修正とさらに綺麗に塗りやすくするためイラストレーターで描き直しました。それからサンプルとして色鉛筆で塗り絵をしてみました。ということで今回の動画は以上です。最後までご覧いただきありがとうございます。この動画が良かったと思った方はぜひ高評価チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ではまた次回お目にかかりましょう。さようなら。